パラメーです全部ね。KT です。こんにちは。今日は新門司港に来ています。はい、ただいま名門太陽フェリーに車ごと乗船しました。福岡県の新門司港からナイトクルージングで大阪南港まで行きます。都内海での船旅も楽しみですが、もう一つ楽しみにしているのが船での夕食。こちらはディナービュッフェが安くて美味しいと評判なので、期待が高まります。瀬戸内海は波が穏やかな海ですが、今日の天気は最悪。雨で風も強いです。果たしてそんな天候でもディナービュッフェを楽しむことができるのでしょうか。検証してみたいと思います。店内は広くゆったりと景色を眺めることができそうなプロムナードや展望台デッキ、広々と開放的なロビー、売店やゲームコーナー、カラオケなどもありました。今回予約したお部屋はデラックスルーム、大人2名でマイカー込みのお値段が 39,740円、車なしだと 27,860円で宿泊できます。お部屋は広々、ソファーまであります。窓からの景色はこんな感じ。まだ出港前で門司港が見えています。あいにくの天気ですが、広島の夜景が楽しめるように左舷側のお部屋を選びました。デラックスルームにはなんとトイレとお風呂もついています。すべての設備が新しく清潔感があります。バスタブも思ったより広く、これならゆっくり湯船に浸かれそうですね。悪天候とはいえ、船のデッキには他のものとは比べられない開放感があります。ホテルに一泊する間に福岡と大阪間を移動してくれるという利便性もありますが、こうして気軽に非日常体験ができるのが最大の魅力なんじゃないでしょうか。タグボートが来ました。間もなく出航するようです。さあ、いよいよお待ちかねのディナービュッフェに来ました。さすがの人気ぶりで行列ができています。大人は1800円で、入場の際に先払いです。朝食とセットだと2000円、なんと朝食は200円で買えてしまいます。中は広く座席数も多いです。テーブル席やカウンター席、もちろん海を見ながら食事を楽しめる席もたくさんあります。まずはサラダバー。野菜の種類が豊富なのは嬉しいですね。ブロッコリーやオクラ、コーン、オニオン、トマトなどバランスよく取れそうです。ヤングコーンやごぼうサラダなどもありました。こちらのブッフェ台が大人気で、一番最初にあった海鮮焼きそばはあっという間に売り切れてしまいました。ハンバーグは小ぶりで食べやすい大きさ。サンマの生姜煮や筑前煮などヘルシーな料理もあります。お子様が好きそうなアスパラベーコンやフライドポテトなどもあります。お子様だけではなく、ビールのおつまみとしても最高ですよね。出したてのジャガイモに思わず手が伸びてしまいました。ジャガイモのいい香りがします。マーガリンと塩が用意されていました。続いてデザートのコーナーにはフルーツと杏仁豆腐、一口でも食べられそうな小ぶりの大福やロールケーキ、シュークリームなどが並んでいます。そしてこちらが大人気のカツオのたたき。補充されてもすぐになくなってしまうほどの人気ぶり。フェリーでまさかお刺身が食べられるなんて思いませんでした。しかも食べ放題でお刺身が食べられるところも今の時代そうそうないので、これはかなりお得だと思います。続いてこちらはヘルシーなお惣菜が並びます。旅先では意外に健康的なおかずには飽きませんから、非常にありがたいです。普段全く食べない春雨もなぜか欲しくなるんですよね。寒い冬に熱々のおでんは嬉しいですね。大根に卵、昆布、はんぺん、ちくわに練り物など種類は豊富です。
ープはコンソメとお味噌汁の2種類。コーンスープじゃないでしょ、コンソメ。カレー用の器がありましたので、ご飯をよそってカレーをいただきました。カレーはビーフカレーでした。ビュッフェ台を一周したところで、なんと先ほどとは料理が変わっていることに気がつきました。一周目にはなかった赤魚の塩焼き、肉じゃが、麻婆豆腐、焼きちゃんぽんなどのラインナップに変わっています。逆に先ほどのサンマの生姜煮や八宝菜、筑前煮やキムチ煮などはありません。同じものが補充されるというシステムではなく、どんどん出来たての新たな料理が追加されていくので、何品あるのか数え切れません。しばらく経つとまた新たな料理に変わっています。大人気だった海鮮焼きそばもその後もお目見えすることはありませんでした。こんな画期的な食べ放題ないですよね。こちらも先ほどはなかった春巻きとコロッケ、新しい料理にまたついつい手が伸びてしまいます。デザートもロールケーキとわらび餅が入れ替えられていました。ソフトドリンクは飲み放題です。ビュッフェにリアルゴールドがあるのは珍しいですよね。個人的には非常に嬉しいです。ジュース以外にもコーヒーやお茶などもあります。次々に違う料理に変わるので、この名門太陽フェリー展望レストランのディナーブッフェを全メニュー制覇するのはかなり困難かと思われます。また新たに加わった揚げ餃子と天ぷらごぼうも取ってきました。いただきます。外はすっかり暗くなり、流れていく夜景を眺めながらゆっくりいただく食事は格別。時間無制限っていうのがいいですよね。早速カツオのたたきをいただきます。ポン酢醤油が用意されていました。全く臭みなどもなく美味しいです。これが食べ放題とは信じられません。次はアスパラのベーコン巻き。パラベです。串に刺してあるので食べやすい。少しずついろいろなものを食べられるのはブッフェの醍醐味ですよね。次は焼きちゃんぽん。九州らしいメニューですよね。こちらも美味しいです。こちらはサンマの生姜煮。このちょっと硬さ、このタレが絶品で、焼きナスにかけてもアジフライにかけても美味しかったです。続いておでんをいただきます。おでんも人気で常に行列ができていて、次々に補充されていました。お出汁が染みて美味しいです。次はカレー。おでんの後にカレーを食べるような機会もなかなかないので、ビュッフェはやっぱり楽しいですよね。スパイシーですが辛さは控えめ。トマトの旨味とビーフのコクがあって、カレーも美味しいです。続いてはこちら、アジフライ。小ぶりですがビュッフェではこのサイズが助かります。サクサクでこれがカレーとよく合う。ビュッフェのラインナップは全体的に渋め、大人っぽい和風のメニューが多く、ピザやパスタなどといった子供が好きそうなメニューは少なく感じました。おいしい、赤魚おいしい。季節によってもメニューは変わるようなので、夏休みや大型連休には子供向けのメニューが増えるのかもしれません。そして乗船前は気にしていた船の揺れ具合ですが、一番揺れるなと感じた時でこのくらい。悪天候でも瀬戸内海は本当に穏やかで、ほとんど揺れを感じません。意識すると揺れるのを感じますが、揺れても電車よりは大きく揺れることはありません。快適に食事を楽しむことができました。全部終わったお皿は別な料理になるという可能性があるというね、さっきなかった料理がまた来るということが分かった。このビュッフェはね、すごいよ。焼きそばは最初の1回だけだよ。だけ、そう、うん、一番初めになくなったじゃん。あっという間になくなった。どうする、レビュー見たらここの焼きそば絶品って書いてあったから、だからみんな並んでた。知っててあんな並んでたんだってさ。違うよね。ごちそうさまでした。
ノーズに帰ろうと思ったらさ、また新しい何か置かれてたらさ。昨夜はゆっくりと大浴場にも浸からせていただき、ぐっすり寝てしまいました。起きたら大阪に着いていたので、残念ながら朝食をお見せすることができませんでした。いやいや、朝食まで見せろよ、もっとビュッフェが見たいぞという方はぜひグッドボタンを押してください。次回は張り切って朝食ブッフェまで行きたいと思います。レイモン太陽フェリーには初めて乗船させていただきましたが、予想以上に快適でコスパも最高。次々にいろいろな料理が追加されるブッフェや、いろいろと楽しめる工夫がされており、あっという間に大阪に着いてしまいました。次は大阪南港から乗って、神戸の夜景を眺めながらディナーもいいですよね。ぜひまた乗りたいと思います。それでは皆さん、今回の KT 率いかがだったでしょうか。もしでも皆様の旅の参考になると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございました。